はい、こんにちは、ビッグボーイです。それでは今回もファークライプライマル続きやっていこう。自分の村からまたスタートしております。人口が現在54人。あと6人増えればリワードスタッシュにさらなる資源増加が見込めると。サイラの小屋を最高までアップグレードしました。そして、何人かのこの職人たちに話しかけれて、しょんべん職人ウォガーに話しかけたら、新たなクエストが増えて、グラップルで崖登ってそこから希少な羽を集めろという難易度ハードだね、これ。というクエストが増えたんだけど、とりあえずこの辺判明してるウィンジャーの知恵を持ってる人たちをまずは村によこそう。カリビルとジェイマを今回は連れて行こう。ハンタービジョンの強化方法やビーストマスターハントの詳細を教えてくれる人。これ、下もまだマップ広がりがあるのかもしれないけど、この人のとこ行く前に、まずここを制圧したいから、ここ制圧しに行こう。ファストトラベル。それで、クラフトも結構進めたりして、現在、槍が4本持てて、あとトラップってのも作れて、石ナイフもできて、あとスティング爆弾ってのもあって、ちょっと矢クラフトして、今は火打ち石がちょっと少ないな。そしてスキルポイント溜まってるから、クラフトスキルをちょっと上げていこう。これ開けて、そしてこれ武器ホイールでコンボを1本ではなく2本クラフトするんだけど、資材の消費量は変わんないというお得なパークがあるから、これをゲット。それじゃあ、あっちだね。あ、そうだ。新しい動物。偶然希少なブラックライオンってのをゲットして、こいつは他の動物に比べて能力値平均的に加えてパワーが1つ高い。あ、間違った。呼んで、カモンブラックライオン。ブラックライオン違う。あ、ブラックライオンだ。ね。この希少価値の高い。ブラックライオン。それじゃあ、かがり火、灯しに行こう。さて、近くまでやってきたが、この上か。フクロウ召喚。獣を送り出すっていう技もあるけど、それ送り出したら敵混乱し始めるからやめとこう。二人なわけはない。三人。これ夜まで待機できたりしたらいいのにな。その場でいない。まだいると思うんだけどな。とりあえず上登っていこう。この岩肌に登りたいが登れない。あと危ない。ちょっと見つかるな、これじゃ。どうしよう。裏までぐるっと回るかな。ぐるっと回ろう。で、別の敵いるかも。ああ、あんなとこに。こいつら倒さないと。自動スポットが発動するようになったな。一人任せよう。はい。はい。よし。槍回収して。さあ、こんなところにちょうど良さそうな高台があるから、登って。さあ、どうさ。この辺からだと。あ、ベストロケーション。索敵してみるけど、これ敵がまだいる状態で、
かがり火灯そうとしたりしたらどうなるんだろう。3人だけ？キャンプファイヤーの前にいるやつ移動させてみよう。遠い。よし、どんどん左に誘導。こっちこっちこっち。槍の敵ウダム、この辺で、ここ、オッケー。あっちに敵2人、これ降りていけそうだな。ストーンウォッチのかがり火発見。小屋の中に敵はいないんだね。ちょっと待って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 。石を向こう側に投げて。バレる。死体がバレた。もう一人は気づいてない。はい。OK。制圧完了で、さあさあさあ火をつけて灯す。16分の3。忍者を60人増やしたいな。矢回収して3人増えた。あと3人増えれば60人だ。なんかここに落ちてるんだけど、これ肉か、これ肉マックス。さて、じゃあここだ、ジェイマのとこに向かおう。うん、ウーダーム、ワチャー、ほら行ってこい。トラじゃない、ライオン。こいつ強いな。全然ダメージも受けないし。ビーストキル。あれ、今ここに仲間いたけど逃げた。あ、ここにいた。結構ね、オロスの大地至る所にも結構ウィンジャーの人々至る所でキャンプしたりするようになったから、ゴタゴタ起こしてくれちゃうんだよな、この人たち。またいた。いってらっしゃい。ほんで、はい、もっとスキルとかストーリー進めたりしたら、この弓のスコープとか作れるのかな。で、あれも、あれも敵だ。ウダムも多いな。こいつをやれ。あ、違う。こいつ。ん？あ、違う。仲間じゃん、これ。で、もう近くだ。で、イベントも発生してる。待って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 。あ、別の、とこの、やからだ。ウダムじゃない。で、奥のやつやろう。ここ、はい。でも、槍一撃。頭になんか青の塗料塗ってあるよ。あ、ウダム以外の勢力もあるから、ウダムの勢力に勝ってもなんか、また別の勢力との闘争とか起こりそう。ここでオッケー。えい、アパ
Da Winja. No Taiwanka. Schlauta. Magisch bei dem Mama frei. Du hast das Schwalim, Harsar Kamas. Schittau Gatta. Dua sashwalim sam harsi. Hars hafchu waidam, kwati salka daicham. Majish washta mama fpadi. U kwati salka daish. Aish has waidata. Tushi guash. Oh, abnai. なんだよ、会うたび会うたび変な人ばっかりだ。クマを借りなさいというわけですか。クマを追跡しろ。おお、跡がある。こっちだな。下降りて、いや違う、あっちか。足跡がある。え、でもさっきのなんかかなりの弓の手だれっぽいけど、なのに一頭のクマに2日かかってんの。ポケモンスター高あるなら一瞬で。まだ追跡、痕跡がある。ガスリアス。ああ、これ蜂蜜か。体力減ってる。足跡こっち。これ、蜂の巣か。拾えた、拾えたけどマックス。調べる。クマは怒っている。まだ先？ここにも血痕がある。ヒグマ、なんだよな。あとどこにある？こっちか。あー、ここにも血痕がある。ライオンに肉あげとくか。おい、ある日、森の中のクマさんは、まだ、先？誰か死んでる。このクマは素早い。魚干してあるけど、これ、もらえないの？ん？あれ？アリ岩か。血痕はどこについてる？これこうなっててこっちだから向こうか。これただの岩だ。火打ち石不足だから。あ、違う、サウスロックの粉だ。今どこにいるんだこれ。結構南の方にいるのかこれ。で、ここにもなんか跡ある。あとってか箱だ。このアイテム拾っとこう。ここに、うわ、下半身はあるが、もう近くにいる。さあ近いよ。
近い近い。このどっかだな。あ、あれだ。それじゃあ火つけて、スティング爆弾ってのもあるけど、ストロング城洞窟、まずはライオンに先行してもらおう。で、おい、どうだ、逃げてる逃げてる、待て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 、あ、燃えてる、あ、鎮火した、よいしょよいしょ、倒した、やりつえカワソーギーの、さあ狩り人を探せ。オッケー、とりあえずはジェイマ、狩り人ジェイマが村に来た。追跡完了。よし、59人、あと1人で60人。スキル今ポイント1ポイント。これでとりあえず映ってる範囲内の人たちは連れて帰ってきた。村に戻ろう。ジェイマジェイマジェイマ、あっちか。300人とかまで行ったらどうなるんだろう。今は休む。オッケー、ここはもう結構安全だと思うけど。さあ作れる小屋ですよ。はい、小屋オッケー。あとはまた別のものが必要だ。うん、この人はなんだ。ジャシナワイチャスシャユチュワンタタティチャハウィンジャバウダシウィンジャサンタヤムハナワチュワンタダハマナアパグワムカリムハイウササクイ。ああ、住民のクエストもあるのか。そして村人が60人に到達した。これでさらに資材が集まる。ちょっとこの人ジェイマと話してみるか。小屋の中すごいな、もう一酸化炭素中毒になるよ。ワンタルハフチュファクウィダウスナヤリアパチャシパチャダウスワルドファクウィサシュワルダウスクスパジャオドワイエシクティファクウィクスパドワイエシクワイダワナムナムジャナクワイダシュワダ。ああ、ママファディウンティファクウィワンタリスダイシクスパスバルジュハルチハダチャウヒスチャウダウォーサワイダジャルヒナチャ。ダパジャママファディ、大型エルク。こういう人たちからまた新たなクエストを受けていく。あ、村なんか作れる？いや作れない。あ、スキルか。2ポイントあるなら、アイテムテイクダウンとかあるけど、タグ付け、これ手に入れよう。
体力もこれ上げとこう。で、マップ。ウォガーと、あ、こんな遠い、じゃあ今。じゃあ今回はとりあえず、今ここにいる人たちから、聞けるだけ話聞いて、クエストを増やしてマップに表示させよう。こちらは、誰だっけ？あ、戦士の人だ。マンモスに乗れ兄弟。ウダムのボーンツリーを踏み潰して獣たちを守るんだ。マンモス乗れるんだ。あとはこの辺もアイテム貯めないとな。あっちにいるのは、ね、名前がね簡単な名前じゃないからちょっと覚えにくいんだよな。そうだ、この人はティンサイだ。ティンサイまた血液汁とか飲ませてこないよな。待って。おい、何それ。はあ、めったま。飲め。しまった。妄想性が入っちゃった。長くなりすぎてもあれなので、じゃあ今回ここまでにしようかな。まさかのね、また血液汁って当たっちゃうっていうね。よし、じゃあそれじゃあ今回ここまでにして、この妄想世界氷のビジョンから続きやっていこう。はい、ご視聴ありがとうございました。